3番ホームに SL 冬の出現号が入線いたします。入線時大変危険ですので、お足元にお気をつけください。ただいま3番ホームに列車が入ってまいります。列車入線時大変危険ですので、お足元の黄色い金属ロックの内側まで入線にお下がりください。
今日は SL 冬の出現号にご乗車いただきましてありがとうございます。 SL 機関車側が1号車で、後ろが5号車の5両編成です。全車両指定席、車内はデッキ、お手洗いを含め全て禁煙です。トイレは1号車、3号車、4号車、5号車にございます。なお、洗面所の水は出ませんので、備え付けのおしぼりをお使いください。販売カウンターは2号車にございます。停車駅は東釧路、釧路湿原、東路、茅沼、終着標茶です。途中の東路には11時56分、終着の標茶には12時35分に着きます。なお、2号車には降り口はありません。またホームの長さが短い駅ではドアが開かない車両がありますので、その都度ご案内いたします。各車両のだるまストーブは大変熱くなっておりますので、お気をつけください。後ほど乗車証明書をお配りいたしますので、ご旅行の記念にお持ち帰りください。この列車の車掌は石橋と橋本と村瀬です。終着の標茶まで乗務いたします。次は東釧路、11時11分に着きます。お客様へ国土交通省からのお願いです。新型コロナウイルス感染症対策の観点から、車内、駅構内でのマスクの着用、会話は控えめにすることへのご協力をお願いいたします。また客室とデッキの仕切り戸を開放しておりますので、車内の温度が下がりますが、重ねてご理解をお願いいたします。
SL 冬の出現後を牽引する蒸気機関車 C11-171 号機の主な経歴などについてご説明いたします。 C11-171 号機は昭和15年に川崎車両で誕生し、北海道内の各地で活躍しました。昭和48年以降、釧路機関区に配属され、旧士別線にて主に貨物輸送で活躍していましたが、昭和50年、新しいディーゼル機関車に道を譲り、平成10年まで標茶町の桜児童公園に保存されていました。平成11年5月、留萌本線の SL スズラン号、翌年1月には専門本線の SL 冬の出現号として復活しました。これから先、遠くに阿寒の山々を望みながら、冬の雄大な釧路出現を最高速度45キロ、釧路標茶間 48.1km を1時間30分で走ってまいります。今年で22年目の運行となる蒸気機関車 C11-171 号機が牽引する SL 冬の出現号の旅を存分にお楽しみください。石炭、それが燃料、水、それが蒸気として実行する、まあ、
車で言えばガソリンですね、そういうものを自前で、作って、そして、それをエネルギー業者にピストンに送って、回転運動に変えて前行ったり後ろ行ったりする仕組みでございます。で、蒸気機関車はですね、 SL とよく言いますけど、スペルはスチームロコモーティブ、英語でスペルはちょっと発音悪いんですけど、スチーム、蒸気ですね。ロコモーティブって機関とか動くんですよ。まあそもそものね、まあ会社でもあるんですけど、まあ、蒸気で動く機関車というか機関車ということでね、皆さんご存知の通り、夜間などね、沸騰した時に大きさがパカパカ開く、あの蒸気をですね、この SL は大きいボイラーに沸騰させて、その蒸気を要するに機種みたいなものに行って動いているということでございます。ボイラーですのでね、これはあのボイラーの資格が入っています。機関士さんは一級ボイラー、一級ボイラーね、国家試験一級で、機関助士さんは二級、要するに石炭をこう投炭すること、こういうことでですね、ボイラーの資格がないと、国家試験がないと、蒸気機関車の機関士さんと機関助士にはなれないと。その他に機関士さんはですね、あの国土交通省、まあ、昔は運輸省で運輸省ですけど、公衆蒸気機関車運転操縦免許、公乙兵ってありますね、公乙兵、公一番上の公、そうですね、公衆蒸気機関車運転操縦免許、それもまた国家試験で機関士さんは受からないと機関士の発令がならないということで、学科試験、あるいは、車でいう路上試験ということで、特にあの路上試験中間ってないですけど、線路のね、後ろから締めちゃまで、試験区間があるんですけど、国土交通省から、まあ、運輸省でしたけど、3人試験官来てね、機関車の中に2人いるって、1人が客車ということで、まあ、運転操縦の試験を行うということで、大変厳しい試験に合格すると、機関士さんとして発令するということで、現在あの釧路運輸車両所という職場でございますけど、機関士は3人、機関助士は6人、そのスタッフで、要するにこの時期を賄っている状況でございます。で、今日はですね、あの釧路時間通りに走り出しまして、東釧路から釧網線という線路に入ってまいります。根室、失礼しました、釧路から東釧路までは根室本線なんですね、まあ、通称釧路網走時間 169.2 キロなんですけど、まあ、皆さん釧路から網走までが釧網線と思われておりますけど、実際にはですね、東釧路が起点なんですね。東釧路から網走までが起点でございます。で、標茶まで約48キロ。釧路東釧路間はどこの線路を走ってきたかというと、根室本線ですね、はい、根室本線、滝川という駅を起点にですね、根室まで 444.7 キロ走るロングランの線路をわずか3分間走ってきて、東釧路で線路線ということでございます。で、この線路線もですね、北海道の中で国立公園が6カ所ございます。今全国でね、34カ所国立公園ありますけど、北海道で6カ所、そのうちの3カ所を通る、線路でございまして、大変貴重な線路でございます。まあ、国立公園はですね、利尻、礼文、佐呂別、大雪、それから支笏洞爺で、この道東、北海道の東ですね、釧路湿原と阿寒湖周と知床ということで、その3つの国立公園を結んでいるのが釧網線。まあ、なかなか日本では、3つの、ね、国立公園を結ぶ線路というのはないと思うんですけどね。ということで、この釧網線もですね、まあ、今の釧路湿原というイメージでね、皆さん考えると、ちょっとこの冬の時期はですね、湿原の要するに湿地帯、水の多い土地を八千にね、八千眼とか、そういう八千本とかあります。八千は水の多い土地のことも八千と言いますけど、まあ、この冬はですね、そういう景観はちょっと期待できないんですけどね。ただ、後ろ橋、天然記念物、後ろ橋、大橋、そして特別通、特別
天然記念物の丹頂、これがですね、まあ、沿線に見ることができる線路でございます、まあ、あとはエゾシカの要するに、雪原にいる姿も見ることができますので、まあ、あの目を凝らしてですね、列車の左手に果てしなく広がる原野が釧路湿原です。釧路湿原は東西25キロ、南北36キロの国内最大の湿原で、釧路市、釧路町、標茶町、鶴居村の4つの市町村にまたがり、日本の湿原総面積の半分以上を占めております。目屋間岳、オアプ間岳に抱かれ、凍てついた釧路川が蛇行しながら流れ、釧路湿原を代表する特別天然記念物のタンチョウやエゾシカなどが生息する野生動植物の宝庫です。原始的な景観はもちろん、貴重な動植物の生息地であることが高く評価され、昭和55年にラムサール条約登録湿地に指定されました。さらに昭和62年7月には国内28番目の国立公園に指定され、面積26,861ヘクタールの釧路湿原国立公園が誕生しました。現在は平成23年9月の公園区域の拡張と地域区分の変更により、面積28,788ヘクタールになっております。
まもなく列車の左手に見えてきます建物が岩ぼき水門です。陸上川がたびたび氾濫し、その土砂が釧路港へ流れ込むのを防ぐ目的で、大正10年から昭和6年にかけて釧路川が分流する治水工事によって設けられました。手前のコンクリート製の水門は平成2年に完成した新岩ぼき水門です。奥に見える古い木造の建物が旧岩ぼき水門で、歴史を語りかけるように静かな佇まいを見せています。旧岩ぼき水門は昭和6年に設けられてから一度も水門が開かれておらず、開かずの水門とも言われています。まもなく釧路湿原駅に着きます。昭和63年に開業した釧路湿原駅は、タンチョウが羽を広げたイメージのログハウス風の造りになっております。釧路湿原駅から丘に登りますと、湿原を代表する舗装下展望台、通称大観望に行くことができます。釧路湿原の降り口は右側です。お降りのお客様は1号車のドアよりお降りください。釧路湿原の次は道路です。11時56分に着きます。まもなく釧路湿原降り口は右側です。2号車カフェカーよりご案内申し上げます。2号車カフェカーでは入れたてのコーヒーをご用意しております。程よい苦味と深いコクがお楽しみいただけますホットコーヒーは1杯360円、コーヒーとクッキーのお得なセットは420円でございます。車内でのひとときにお一ついかがでしょうか。デザートには人気商品のプリンがございます。プリンは釧路の地酒福司を使用したほろ酔いプリンと SL 冬の湿原号を明治し、ごまと牛乳から作られた SL 冬の湿原号プリンの2種類がございます。この機会にぜひお召し上がりくださいませ。オリジナルグッズといたしまして、2021年版のサボヤ書評エンブレム、また新商品のオリジナルマスクセットもご用意しております。ご利用のお客様は2号車販売カフェカーまでお越しくださいませ。
皆様、列車の左に釧路川が見えております。釧路川は阿寒摩周国立公園の屈斜路湖を源に、全長は 154km で、大きく蛇行を繰り返し、タッコブ湖、東路湖、シアルトロ湖の出現の3つの湖や摂理川、釧路川など多くの支流を集め、太平洋に注いでいます。上流と下流の高低差が少ないため、流れが穏やかで、一級河川では珍しく、ダムがありません。近年は季節を問わず、カヌーを楽しむ方も増えています。ただいま皆様に見ていただいているここが、釧網本線と釧路川が一番接近しているポイントです。
まもなく灯籠に着きます。降り口は左側です。お忘れ物のないよう支度をしてお待ちください。なおホームが短いため4号車と5号車のドアは開きません。お降りのお客様は1号車3号車のドアよりお降りください。灯籠の次は貝屋沼です。12時11分に着きます。まもなく灯籠、降り口は左側です。